耳で読む青い花、ハインリヒ・フォン・オフタディンゲン。22危機物語。ファーベルは今や地下の国を去って喜び勇んでアルクトゥールの宮殿へ登っていった。アマは紡ぎました。命のない者は魂までも失いました。命ある者が支配し無生物を作って使用するでしょう。内面が表面に表されて外面は隠されます。間もなく幕が上がって劇が始まるでしょう。もう一度お願いがありますが、それから私は永遠の日々を紡ぎます。幸せな子よと感動した王が言った。お前は我々の救い主だ。私はゾフィーの大母に過ぎませんとファーベルは言った。電気石と花作りと黄金を連れて行くことをお許しください。養母の灰を集めなければなりません。そして地球がまたもや浮かび上がるように、だが地球が混沌の上に横たわることはないように、昔ながらの担い手であるアトラスがまた立ち上がらなければなりません。王は言われた三人を呼んで小さいファーベルの友をするように命じた。町は明るくなり、道路の交通は賑やかになった。海は湧き立ち、高い断崖に当たって砕けた。ファーベルは王の車に乗って友を連れて出かけた。電気石は入念に飛び散る灰を集めた。彼らは地球を一周し、老巨人のところへ行き、その肩から下へすがり降りた。巨人は痛風にかかっているらしく、手足を動かすことができなかった。黄金は一枚の金貨を巨人の口に入れ、庭師は一枚の皿を腰の下に押し込んだ。ファーベルは彼の目に触り、器の水を彼の額に注いだ。水が目を伝って口に入り、口を越えて皿に流れ落ちたとき、生命の稲妻が彼の筋肉という筋肉にひらめいた。彼は目を開けて元気よく立ち上がった。ファーベルは登りゆく地球に飛び乗って連れと一緒になり、老人に愛想よく朝の挨拶を送った。お前、また来たのかい?と老人は言った。いつもお前の夢を見ていたものな。地球とこの目があまり重くならないうちにお前が来るだろうといつも考えていたよ。ずいぶん長いこと眠ったものだ。地球はまた軽くなったんです。前人たちにはいつもそうだったようにとファーベルが言った。昔の時代が戻ってきます。間もなくあなたはまた昔なじみと一緒になりますよ。私はあなたに楽しい日々を紡いであげましょう。助手も一人つけましょう。あなたが時折私たちの喜びに代わって女友達の腕の中で若さとたくましさを吸い込むことができるようにね。私たちの昔のお友達ヘスペリスたちはどこにいるの？ゾフィーのそばだよ。間もなくゾフィーの花園にまた花が咲き、黄金の実が香るだろう。娘たちは歩き回って痩せ細れ草木を集めているんだ。ファーベルは立ち去って家へ急いだ。家はすっかり廃墟になっていた。キスタが壁を取り巻いていた。高い藪が以前の中庭を覆い、柔らかい苔が古い石段を敷き詰めていた。彼女は部屋の中に入った。ゾフィーが改築された祭壇の際に立っていた。エロスがその足元に横たわり、完全に武装をし、前より真面目で上品になっていた。豪華なシャンデリアが天井から下がっていた。床には色とりどりの石が敷かれ、祭壇の周りを気高い重要な人物ばかりの像が大きな円を成して囲んでいた。ジニスタンはファーベルの父親が熟睡して寝ているように見える寝台の上に身をかがめて泣いていた。彼女の花咲く優美は経験と愛の趣を備えて限りなく高められていた。ファーベルは骨灰を集め入れた壺を聖なるゾフィーに渡した。ゾフィーはそれを優しく抱きしめた。かわいい子よ、とゾフィーが言った。熱心と誠実によって
お前は永遠の星の中に座を勝ち得たのだ。お前はお前の中にある不滅のものを選び取ったのです。不死鳥フェニックスがお前のものとなったのだよ。お前は私たちの聖の魂となるでしょう。今、花婿を起こしなさい。伝令が呼んでいます。エロスはフライヤを探して目を覚まさせることになっています。ファーベルはこの言葉を聞いて言いようもなく喜んだ。彼女は連れの黄金と亜鉛を呼び、寝台に近づいた。ジニスタンは胸をワクワクさせて、成り行きを見守った。黄金は貨幣を溶かして、父親の寝ている寝台を輝く溶液で満たした。亜鉛はジニスタンの胸に鎖を巻きつけた。体は震える波の上に浮かんだ。体をかがめて、お母さん、とファーベルが言った。そして、手を、愛しい人の心臓の上に置くのよ。ジニスタンは体をかがめた。彼女は幾重にも映る自分の姿を見た。鎖は液に触れ、手は彼の心臓に触った。彼は目を覚まし、狂気する妻を胸に引き寄せた。金属は固まって明るい鏡となった。父は起き上がり、目は光り輝いた。その姿は美しく際立っていたが、なおかつその全身はどんな印象をもこよなく多様で魅力ある運動で示す霊妙などこまでも動く液体のように見えた。幸福な夫婦がゾフィーに近づくと、ゾフィーは清めの言葉を二人に投げかけ、熱心に鏡に相談するように進めた。鏡はすべてのものの真の形相を反映し、すべてのまやかしを滅ぼし、永遠に本来の像を保つものだからであった。ゾフィーは今度は骨壺を手に取り、灰を祭壇の上の水盤に開けた。静かな泡立ちが灰の妖怪を告げ、そよ風が周りに立つ人々の衣服と髪とに吹き渡った。ゾフィーは水盤をエロスに渡し、彼はそれを他の人々に渡した。すべての人はその聖水を味わい、母親の親しい挨拶を心に聞いて言い知れぬ喜びを覚えた。母はすべての人に厳然し、その神秘的な出現はすべての人々を正常にするように見えた。期待は満たされ、しかも期待を上回るものであった。すべての人に今まで何が欠けていたかということが分かった。そして部屋は常服者のたまり場となった。ゾフィーは言った。偉大な神秘があらゆる人に掲示され、そしてそれは永久に極めがたいものです。様々な苦痛から新しい世界が生まれ、骨灰は涙に溶けて永遠の聖の飲み物となります。各人のうちに神々しい母が宿って、それぞれの子を永久に産むのです。あなた方は胸の鼓動に嬉しい誕生を感じますか？ゾフィーは水盤の残りを祭壇に注いだ。地球の底が震えた。ゾフィーは言った。エロス、兄弟と一緒に恋人のところへ急ぎなさい。すぐまた私に会えます。ファーベルとエロスは友を連れて急ぎ出かけた。力みなぎる春が地上に広がっていた。一切が高まり動いていた。地球はベールの下で一段と身近に浮かんでいた。月と雲は楽しげにワイワイ言いながら北の方へ進んだ。王城は壮麗な輝きを海の上へ放ち、その先頭の上に聖僧の王が重心を引き連れて立っていた。二人は至る所に塵の渦巻くのを認め、その中に馴染みの人たちの姿が作られていくように見えた。二人は王城へ押し寄せる多数の若者と娘たちの群れに出会い、この連中は二人を看護して迎えた。多くの丘の上には目を覚ましたばかりの幸福な夫婦が久しぶりに抱擁を交わし、この新しい世界を夢かと思い、この美しい真実をいつまでも自分でしかと確かめようとしていた。花と木が育ち、緑滴るばかりだった。一切が生気を吹き込まれたように見えた。一切が話し、歌っていた。ファーベルは
至るところで昔なじみに挨拶した。動物たちは愛想よく挨拶しながら目覚めた人間たちに近づいた。草木は果実と香りで人間をもてなし、こよなく美しく人間を飾った。人間の胸にのしかかる苦悩の岩はもはやなく、あらゆる重荷がおのずから崩れ落ちて、堅固な床になった。二人は海辺に来た。ピカピカに磨かれた鋼鉄の船が、一艘岸につながれていた。二人は乗り込んで、共綱を解いた。船首は、北へ向き、じゃれつく波を切って飛ぶように進んだ。ささやく足が、激しい船を阻んで、船は、静かに岸に着いた。二人は、広い階段を急ぎ登った。エロスは、王の町とその富を見て、驚嘆した。中庭には生き生きとなった泉が湧き、森は甘美極まる音色とともに動き、不思議な命が厚い幹や葉の中に、きらめく花闇の中に湧き芽生えるように見えた。老勇士が二人を王宮の門で迎えた。おとしめされた尊い方、とファーベルが言った。エロスはあなたの剣が必要です。黄金は彼に鎖をやりましたが、その一方の端は深く海に届き、他方の端は彼の胸に巻きついています。私と一緒に鎖を掴んで、私たちを王女の寝ている広間へ連れて行ってください。エロスは老人の手から剣を取り、束を自分の胸に当てて、先端を前方へ傾けた。広間の開き戸がパッと開いて、エロスは狂気して眠っているフライヤに近づいた。突如、激しい電撃が生じた。明るい火花が、王女から剣の方へ走り、剣と鎖がピカリと光って、勇士は、危うく倒れそうになった小さいファーベルを抱えた。エロスの兜の羽毛が、バッと逆立った。剣を投げ捨てて。と、ファーベルが叫んだ。愛しい人を起こすのよ。エロスは、剣を捨てて、王女の方へ飛んでいき、その美しい唇に熱いキスをした。王女は大きな黒い目を開けて恋人を認めた。長いキスが永遠の結合の印であった。延長閣から王がゾフィーの手を取って降りてきた。自然の精霊と星たちが輝く列をなして従った。言いようもない晴れやかな真昼の光が広間と王宮と都とテントを満たした。数知れぬ群衆が広々とした王の広間になだれ込み、愛し合う二人が王と王妃の前にひざまずいて、おごそかに祝福を受ける様を、無言の敬虔をたたいて見ていた。王は、額の飾りを取って、エロスの金髪に巻き留めた。老勇士は、エロスの甲冑を脱がせ、王は、マントを彼にかけた。それから、王は、百合を、彼の左手に取らせ、ゾフィーは、貴重な腕輪を愛し合う二人の組み合わせた手に巻いて、同時に自分の冠をフライヤーの褐色の髪の上に乗せた。我らの古い支配者たちに幸あれ。と、群衆が叫んだ。この方は常に我々の間に住んでおられた。それなのに我々はそれに気づかなかった。我々にも恵みあれ。ゾフィーは新しい王妃に言った。あなたたち二人を結ぶ腕輪を空に投げなさい。国民と世界とがいつまでもあなたたちに感謝しているために。腕輪は空中で溶け散って、やがてすべての人の頭に光の輪が見え、一本の輝く紐が町と海と春の永遠の祝祭をことほぐ地上になびいた。ペルセウスが住むと小さいカゴを下げて入ってきた。彼は、新しい王に小籠を差し出した。ここに陛下の残敵がおります、と彼は言った。黒と白の目のある石の盤が籠の中にあって、それとともにたくさんのアラバスタと黒大理石の駒があった。これは将棋です、とゾフィーが言った。あらゆる戦争がこの盤の上とこの駒の中に封じ込まれています。これは昔の暗い時代の記念物です。ペルセウスは、ファーベルの方へ向いて、ツムを渡した。あなたの手中にあって、このツムはいつまでも私どもを楽しませてくれるでしょう。そして、
あなたは、あなた自身の中から、私どもに決して切れることのない黄金の糸を紡いでくれるでしょう。フェニックスがメロディーを帯びた羽音を立てて、ファーベルの足元に飛び来たり、その前で翼を広げて、彼女を乗せると、一緒に、玉座の上に浮かんで、二度と降りてこなかった。彼女は、前来の歌を歌いながら紡ぎ始め、糸は、彼女の胸から紡ぎ出されるように見えた。群衆は、新たな狂気に陥り、すべての目が、この愛らしい道場に注がれた。新たな歓呼が、戸口の方から聞こえた。老いた月が、風変わりな定心と共に入ってきて、その後ろから、群衆が、ジニスタンとその花婿を、凱旋の時さながらに担いでやってきた。二人は、果敢を巻きつけていた。王の一家は、二人を心を込めて優しく迎え、新王夫婦は、二人を、地上の摂政とする旨を宣した。月が言った。私に、パルカたちの国をください。この国の奇妙な建物が、折しも、地中から王宮までせり上がっています。私は、その中で芝居をして、皆さんに楽しんでいただきたく、存じます。小さいファーベルが手伝ってくれるでしょう。王は、その願いを入れ、小さいファーベルは、気持ちよくうなずいた。そして、群衆は、この、風変わりな、愉快な暇つぶしを、楽しみに待った。アトラスの娘たちは、人を介して、即位の祝賀を述べ、彼らの花園の保護を願い出た。王は、彼らに、歓迎の意を伝えさせ、こうして、無数の喜びの使者たちが続いた。そのうちに、いつの間にか、玉座は一変して、豪華な結婚の床となり、その天蓋の上を、フェニックスが小さいファーベルと舞い浮かんでいた。床の後ろを支えているのは、黒いまだら石の三本の女像柱で、前方は、玄武岩のスフィンクスの上に乗っていた。王は、顔を赤らめる恋人を抱き、群衆は、王の礼に倣って、互いに愛撫を交わした。名前を呼ぶ優しい声とキスのささめきの他は、何も聞こえなかった。最後に、ゾフィーが言った。母は、私たちの間にいます。母のいますことが、私たちを、永久に幸福にするでしょう。私たちの住処についていらっしゃい。そこにあるお宮に、私たちはいつまでも住んで、世界の神秘を守りましょう。ファーベルは熱心に紡ぎ、声高らかに歌った。永遠の国は築かれて、愛と平和のうちに争いは終わる。苦痛の夢は過ぎ去った。ゾフィーは永遠に心の司祭なのだ。